十分吸水したはずだから。今度ほんまアルコールストーブでやってみたいな。だいぶ火が落ち着いて過ごしやすいな。おお、うまく炊けてます。うまくいったな。気温15度、急に下がってきたな、やっぱり。じゃあこれ松阪のスーパーで買った国産牛肉、この大きさで980円、めっちゃ安い。楽しみ。マリーもらったからこれも入れよう。入れすぎたらちょっとよくわからんくなりそうやから洗おうか。で油を入れると、あんまり入れてもあれや、あんまり入れたらこの味が強くなってしまうから、このくらいかな。よし、わあ、急に入って油いっぱい。いい匂いする。じゃん、ステーキきたーやった、美味しそう。柔らか。ステーキソースちょっとにしとこうか。よし、いただきます。うまっ、柔らか。むし柔らかくて甘みがある肉、久しぶり。
惣菜も買いました。きゅうり、さっぱり。まんま虫や、虫の季節来た。手作り感たまらん。家庭の味。ビール。乾杯。めっちゃ美味しい。テントに入りました。虫すごかったんで、なんかめっちゃ羽のでかい虫が何匹もたかってきて大変でした。食べた。まあでもテントの中で過ごすのも好きやからな。なんかめっちゃビールが美味しいな今日。三重県の伊勢志摩手こね寿司セット。米を炊いたんでこれをやりたい。これカツオらしいです。お米ここにのせてぐらいにしとくか。足の裏の匂いがすると自分の足が匂うんかなと思ったらオスの匂い。さあカツオらしいですこれ。美味しそうなカツオ。本当はシソの方が良さそうやったけど。こね寿司いただきます。いただきます。ちょうどいいお酢加減。マグロの酢漬けみたいな。美味しい。ビールが進む。じゃあ缶ビールやから珍しく2本目。星が綺麗。めっちゃ綺麗。すごい。さすがやな。ここまで結構山奥やからやっぱりよく見えるんやろな。よいしょ。日本はトイレ現在では天然の使い文化ウォシュレット温水洗浄多いです。そしてスーツ旅行チャンネルさんのスーツさんのこの知識量がほんとすごいよな。めっちゃためになる。到着ということを何度も繰り返しています。期間が短いからすぐ乗ることができて便利ですよね。ほっぺたが日焼けしてるわ。専用の道路になっています。これが123年前の景色。
がってる。そんな変わらないと思うんですけど。寒くなるかな。では埼玉県のラジオネーム木村の鬼太郎さんからのベストヒッツリクエスト。今日5月埼玉県のラジオのか。よし。の伊勢うどん。1リットルのお湯を1リットル沸騰したお湯を3分ほど入れてください。1リットルの水はないから。1リットルも水ないから。かき混ぜずに湯がいてください。3分ほど。かき混ぜたくなるけど。もういいかな。よくわからん。伊勢うどんってめっちゃブチって麺がこう柔らかいけど、伊勢うどんにしてはちょっと硬いかも。まあでもいいやん。美味しい美味しい。これでいいかな。伊勢のうどんつゆを絡めて。めっちゃ濃い。でも濃いねんな。入れすぎた。いただきます。卵入れても美味しそう。美味しい。これ麺美味しい。麺じゃ3回ぐらい伊勢うどん食べましたけど、今日の伊勢うどんが一番美味しい。なんかつゆがめっちゃ美味しいな。なんか好きな味のだしやな。
昨日昼に残したお稲荷さん見てる。甘い。この伊勢うどん美味しいわ。まだ1パックあるから家で食べるの楽しみ。このつゆがめっちゃ美味しいな。ごちそうさまでした。これは返却。気温は12度で湿度60ぐらい。もうすぐ日がこっちに来るから暑くなるでベルモントのシェラカップ、ここが折りたためるからめっちゃ便利。乾かして帰ろうというか、まだ時間。
いいキャンプやったな。暑かったけどお願いします。どうもありがとうございました。助かりました。電車まであと40分ぐらいあるので、道の駅に降ろしてもらいました。ここでちょっと見て、家やからしめ玉赤服を買ってきてほしいって言われてるけど、ないんかな。フランスでは当時礼拝所には多くの人が集まっていて、赤服フランス人のいっぱいあんのに赤服全然ない。桜もめっちゃ好きなんやね。桜も買おうかな。めっちゃ安い。これこんな入って550円すごい。430円これ300円ってこの巻き。これ300円やって。さすがやな。すごい。どうやって切符買うんここ切符売り場がない。電車の中で買うんかな。じゃあめっちゃ次逃したら2時間3時間後か。